2024年3月パリオリンピック代表選考会。8年ぶりにオリンピック出場権をつかんだ渡辺一平。しかしレース内容は渡辺にとって納得できるものではなかった。アスリートをやってて、なんかこう自分の中で会心なレースができたぞっていう感覚ってあるんですけど、あのレースは全くそんなことなくて、あの日にレースをもっともっとうまく泳げてたら日本記録とかも更新できてたんじゃないかなっていうふうに個人的には感じてるので、自力最低限の2分6秒しか出せなかったっていうのは悔しいに近かったですね。その 150m までの泳ぎ方だったり、ボディポジションとか、そういったところがうまくはまってなかったんじゃないかなっていうふうに思ってるので、修正しなければいけないし、もっともっといい泳ぎができたかなと思ってます。選考会からおよそ4ヶ月、さらなる高みを目指して渡辺一平、いざパリへ。